話じゃないの、ね、最後でさ、ちょっとペーパーないんで、もしあペーパーいってますか。ペーパーは渡しております。あ、そうですか、はい。すいません、モニターなしで、追加資料でございますが、昨年1月に東京農工大さんと連携協定を結んでおりまして、すでに、実際に学生さん、あるいは先生に来ていただいてですね、小学校で解剖とかですね、あるいはイカとかタコがどう違うかとか、座学の勉強もさせていただきましたが、今度東京農工大のに留学しておられる方々19名の皆さんに7日8日の1泊2日で本市に来ていただきましてですね、民泊じゃありませんが、農家に泊まっていただいて、あるいは郡山市のいろんな行事、西田のデコ屋敷にも行っていただきまして、絵付け体験などもしていただいたり、それから湖南行って雪遊びや、餅バイキングなど、郡山のいろんな行事を体験していただこうということでしております。これも日程等は今お伺いしていると思いますが、ぜひ学生さんに取材をいただいたり、あるいはこれからの取材をいただいた上でですね、これから学生さんの交流について、これは長い目で見ますとインバウンドにもつながりますので、さらにどういう点に工夫したらいいか、皆様からいろいろご指摘もいただければと思っております。お手元にありますように、7日は湖南の農家に民宿させていただいて、湖南中心に、皆さんバスで新宿から郡山駅まで高速バスで来ていただいて、そして市内、7日はちょうど成人式ですのでね、成人式にも来ていただいて、日本の成人式がどんな模様か見ていただこうというような予定になっています。以上でございます。説明は以上となります。それでは質問に移りたいと思います。質問につきましては、はじめに提出をいたしました議題についてお受けをいたします。その後フリーでお受けしたいと思いますので、ご協力をよろしくお願いします。それでは1月の幹事社でございます日本経済新聞様、福島中央テレビ様、よろしくお願いします。まず2点お伺いさせてください。はい、今お話しなかったその連携中枢都市圏構想ですけども、はいはい、このような都市圏ビジョンはこれからになると思うんですが、市長、今年度というか2018年ですね、これ、先行モデル事業の一つになっていくのかもしれませんけども、現在具体的にお考えになっている取り組みなどはございますでしょうか。あと2020年このスケジュールに入っているんですけども、2020年東京オリンピック・パラリンピックが、再来年ですけど近づいております。これを受けて全企画誘致活動とかお子さんの交流などについてですね、今後市長で今年これを、期待されていることがございますでしょうか。お願いします。まず連携でございますが、こういう広域圏連携作ってよかったと言っていただけるようなことについてしていただくのが一番大事でございまして、これから率直にですね、この担当者同士でそれぞれの町が市がどういうことをこの15市町村で共通課題としてやっていきたいか、十分コミュニケーションをまず図っていきたいと思っております。すでにですね、若手が覆面で各市町村の窓口に行ってですね、お互いに窓口診断をしてくれたようです。そうしたことでまずはお互いの相互の信頼感ですね、そうしたことを大事にしていくと、あるいは相互の価値観をお互いに認識し合うということが大事だと思っています。で、私もこの
11月にの会議でおいでいただかなかった首長さんの町鏡石浅川とお伺いしたんですが、やはりこの郡山の医療システムですね、非常にやっぱり郡山行くんだというような話がありまして、町長さんもみんな近隣の病院の名前全部挙げられましてね、厚生病院も含めました他市のやはりこの健康医療について非常に関心が深いなということを認識いたしました。したがって今高齢者のですね、医療保険も検討になりましたんでですね、お互いの、高齢者の健康というのは共通まさに課題局でございますので、もう共通に抱えている課題についてお互いにソリューションを見出していくと、そして協力関係を作っていくというあたりがですね、一緒になってよかったと、連携してよかったと言っていただける一つの大きな課題かなと思っております。でこれ郡山主導というより我々事務局でございますので、各市町村さんのですねご意向を引き出しまして、でその共通課題にしてまいりたいと思っております。あとオリンピックですが、まだ事前合宿するという決まったどの時期にどのチームが来るということは決まっておりませんので、いくつか今接触しているところがありますので、引き続きですね、何せ相手様の意向がによるところを大事にしながらですね、引き続きオランダ、ハンガリー、それからウクライナですね、こうした国々とコミュニケーションを図って、できるだけ郡山にを選択いただけるように接触してまいります。福島中央でございます、はいはい、日本ベニシカとの協定締結についてのお話を伺えればと思いました。まだ具体的な事業に関しては協議中ということだったんですが、ベニシカと市町村で初めて、統括、協定を結ばれることで、中小企業にとってどういうメリットがあるのか教えていただけますでしょうか。実はこの前エッセン氏との協定の際にですね、合わせてデュッセルドルフ、ロットライン、ウェストファーレン州と福島県で共催のセミナーがありましてね、郡山市の企業さんではありませんでしたけれども、いわきと白川ですかね、そこで発表された会社さん、やっぱり知財処理がですね、非常に大事だったということで、このドイツの知財処理の専門家の弁理士さんも発表しておられました。で今この IT の世界に限らず標準化戦争ですよね、戦争と言っちゃなんですが、ね、標準化 の経済競争が非常に盛んでございます。この実はこのプラスチック の合成樹脂のコップありますが、いわきベリッシュ会の大会でもこういう紹介あったんですが、これを有機化合物でですねこのコップを作って、世界的に今特許をきちっと整理しておられる会社がありますから、やっぱり知財のできちっとですね知的財産権を持つということはマーケットを地元のだけじゃなくて、もうその知的財産によってはですね世界をマーケットすることもできるということでございますの でしかもこれは大きな工場も何もいらないわけですね。今人手不足と言われる、あるいは生産年熟減るという日本においてですね、国内のマーケットに限らず海外のマーケットまで行くということになりますと、知財の権利を持っているところで非常に大きなビジネスの武器になると。で日本は標準化戦争でいろいろ負けてますね。ですから EV でも FCV でもそれから今のアプリの世界でも中国が世界標準デファクトスタンダードになっているということなんですが、ドジュールスタンダードとデファクトスタンダード両方において知財のこれかなりテクニックもいるようですよね。の知財の内容どこまで、特許に取るかということもありますので、そうした経験を踏まえるということは非常にこれから の日本
郡山もとより日本の産業振興に大きく役立つではないかという意図を心に秘めまして、この協定を結ばせていただいて活用していきたいと思っております。引き続きまして、幹事社以外からご質問いただきたいというふうに思います。所属等の前をお願いいたしたいというふうに思います。じゃあお願いします。民放さんお願いします。福島民放の塚田と申します。私の方から2点ほどお伺いしたいと思います。まず1点目なんですけれども、郡山市小池屋はヤフー本社社員レストランで実施するという PR、はい、イベントについてなんですけれども、この18日と19日、郡山市恋フェアということで、恋する恋の恋の洗いを提供するということなんですけれども、こちらは恋食キャンペーンに参加しているお店の方が実際に行って調理するということなんでしょうか、それともあちらでレストランの方が作るということなんでしょうか。あと、今回のこの恋フェアに関してですね、麻薬食堂で来場想定者数が3000人くらいいらっしゃるということなんですけれども、品川市長の方から期待の声とかそういったものをお聞かせ願えればと思います。はい、まず前段については、佐藤部長お願いします。ドリブの佐藤でございます。食材、小井戸洗いと、小井戸の食材ですね、野菜と鯉につきましては、こちらから素材を向こうに送りまして、ヤフー食堂で調理をするということになります。鯉につきましては、1日300食を予定しております。洗いについても同様の数で、今予定をしております。以上です。ヤフーさんはご案内のような企業でいらっしゃいましてね、やっぱりネットビジネスの、先鞭をつけた企業さんでもいらっしゃいますので、今後どういう戦略を持っておられるのかで、郡山市のニーズとヤフーさんのこれからの戦略とですね、うまくマッチングすれば、ということも念頭において、ヤフーさんの幹部の皆様とも時間があればお会いしたいなと思っております。はい、お願いします。追加でお伺いしたいんですけれども、今回のこの PR イベントについては、これは郡山市側からこう呼びかけたお話なんでしょうか、それともヤフーの方からお話があったんでしょうか。はい、実は前段がございまして、昨年の、夏なんですが、8月頃に、そもそも副校長の、副校主演のメニューの中で、恋山が恋する、恋に恋するというふうな、イベントを展開しているということで、それを、副校長主催で、試食会をして、それでいろんな、その東京で行ったんですが、その際に、いろんなアイデアをその試食をした方からもいただこうというふうな試みをさせていただきました。それをヤフーさんの方で、お知りになりまして、でそこから、それでは社員食堂の方でそういったフェアはどうかということでの、ご提案をいただいて、で郡山市の方からぜひにお願いをしたいということで、最初は恋という形で、お話をいただいたんですが、その際に郡山市のお米も PR をしているということで、お米は1週間の中でお米を主食米として酒米を使っていただく、で恋のフェアは2日間というふうなことで、予定をすることになりました。以上でございます。ありがとうございます。次にもう1点お伺いしたいんですけれども、愛称を募集していた熱海多目的交流施設の件なんですけれども、こちらですね、もし可能であればなんですが、このホット熱海という愛称、これ応募数が最も多いって書いてあるので、これ個人的形ではないということでしょうか。重複するものが何個かあったという認識でよろしいんでしょうか。そうです。
今回444点トータルでございました。そのうちホット熱海、今回がひらがなでホット熱海ですが、これがカタカナ語であったり、日本ひらがなとカタカナの組み合わせであったり、そういう意味でトータルでは5件、最も多かった種類となっております。以上です。わかりました。あとこれホット熱海愛称ということなんですけれども、これまでこの熱海多目的交流施設を表記するときに仮称ってついたと思うんですけど、正式名称は郡山市熱海多目的交流施設ってことでよろしいですか。はい、ということで平成29年、条例に制定をしたところでございます。最後市長に振りますか。これわかりました、ありがとうございます。それ以外あれば、民友さんお願いします。牧島民友新聞社さんです。ちょっと恋フェアで関連してなんですけども、そもそもヤフーさんの本社食堂に、朝霞米を提供するという事業をですね、行っていたのかどうかちょっと確認を したいというのと、あともう一点はですね、防災タウンページなんですけど、自治体の方でも NTT タウンページさんと協定を徳島市とかでも結んだりもするらしいんですけども、この掲載内容で郡山市ならではのものがあるとするならばどれなのか教えていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、どうぞ。まずコイフェアの朝霞米の仕様なんですが、郡山としてはヤフーさんの方で取り組んでいただくのは初めてとなります。ただ県内の市長で言いますと、昨年、お米の取り組みをいただいたという例がございます。はい、防災タウンページでございますが、東北地方では8番目、県内ではいわき市に次いで2番目に、自治体として、タウンページを作成するという運びになったところでございます。内容につきましては先ほどの市長から、ございましたが、そういう意味では郡山独自にというのは少ないですが、当然郡山市については阿武隈川ですね、の水害が最も重点的に対応すべき部分ということで、避難所の関係ですとか、そういったものについては郡山市の特色として出せているのかなというふうに思います。以上です。よろしいでしょうか。その以外ございましたらお願いします。ありませんか。それでは国でのご質問をお受けしたいというふうに思います。幹事長様いかがでしょうか。お願いします。すみません、広木良信と申します。先ほど朝のですね、仕事を始め式でのご挨拶、東日本大震災という言葉について言及は全くなかったと思うんですけども、これはあえて何か意図したものがあるのかどうか、そしてあと今7年目に入ったわけですけど、入るわけですけども、間もなくですね、浜通りあるいはその県全体で見ればですね、インバウンドですとか、あと教育旅行ですとか、あと食品関連など、風評などがまだ影響残っていると思います。こうした中でその県全体を見た場合にですね、郡山市が果たせる役割っていうのをどうお考えになっているのか、お願いいたします。すみません、もう一点ちょっと話が変わるんですが、郡山北高校、今回ラグビーでですね、花園で大変3度目する初勝利を飾るなど検討が目立っております。市長どうご覧になっているのかお願いします。はい、1956年の昭和31年の経済白書がキーワードがもはや戦後ではないというのが我々の記憶にあるんですけども、それは2つの意味があったらしいんですね。もうそのいわゆる戦後の特需は終わりですよと、これから厳しくなりますよと。しかし実際にはもういつまでも戦後戦後と言ってらんないよというふうに取った2
2つの意味が込められたようでございますが、一般的にはもうこれからいつまでもですね、戦争戦争って言ってなくて、新しい日本を作っていくんだというふうに取られたというふうに、私も2つの意味でどちらかというと、これからを見ましょうという意義から、特に震災ということは申し上げませんでした。今年の言葉ということで、6という数字を挙げましたけれども、6年経ちますとね、小学校1年生も卒業です。中学生です。中学1年入った子はですね、もう336で大学生ですね。大人ですから、もう 6年というのは非常に短いようで長いと。しかも子供はもう生まれた子供は小学校入るし、やっぱりそういうもの の子供たちのカレンダーでですね、物事を考えていくべきじゃないかという意味も込めまして、特に震災はコメントしませんでした。でも冒頭にですね、除染の絵を映像を見ていただきました。もうそれが絵をもって語らしめるという意味で、ような編集で放送していただいた次第でございます。それから北高さんはもうラグビーもそうですが、いろいろロボットでもですね、そうしたまさに知財活動の非常に熱心でございますから、両方ですね、大いに活躍いただけるように、まあ、県立高校ですから我々にももう限度ありますが、大いに応援をしていきたいなというふうに思っております。で、実はこの知財協定もですね、前にも北高さんにお話したことあるんですが、せっかく の生徒の成果をですね、ただ放っておくのはもったいないんじゃないかと。例えば赤色 LED でですね、ノーベル賞もらった研究者と会社の間で何かありましたけれども、例えば